おい、まだか。焼くだけだからちょっと待てって。よしよし、いい音。肉の焼ける香ばしい匂いは格別だな。焼き加減は俺はミディアムが好きだけど、フェルはレアの方がいいか。よし、皿に移して、あとは仕上げに。ほらフェル。うまいぞ。もっとくれ。はい。なぬ、それは聞き捨てならん。他にもっとうまいものがあるだと。